どうも中本です。よろしくお願いします。ということで本日もインのスタグラムの方で募集しました。皆様のお悩みをですね、僕がですね、人生で何も成し遂げたことない僕がですね、皆様のお悩みをポポーンと答えていきます。よろしくお願いします。22歳なのに性欲止まらない。大丈夫だよ。僕28歳なのに発展途上だよ。付き合っても長続きしません。やはり男性はみんなやるのがゴールなんですか？過去大学生ということで。そんなことないですよ。やるのはゴールじゃないですよ。やるのは、水分補給。バイト先の店長がクソ距離近いし、獣臭いネズミの死骸かな？彼氏の友達関係気になりすぎて、フォロー欄見たり、ツイッター特定したり、ネットスタしちゃうことっていうことで、これわかりますよ。僕ね、昔の彼女になんか急にブロックされたんですよ、LINE をね。急にブロックされて、これ、なんでと思ってね、もう、でしたら、ツイッターもブロックされてて、前の彼女。なんでと思って、もう悔しいから、もう、ブワーって、その前の彼女が好きなバンドとか、なんかそういうのつながりとか、なんかいろんな、ブワーって買いくぐって、ね、そのね、元前の彼女をね、裏垢見つけてね、そしたら僕のね、つぶやきバーってしててね、なんかいつもなんかつまんない、なんか一緒にいてもつまんないみたいな感じのね、ことをつぶやいてたね、バーとかやったりとかね、なんか気になる人とかのね、フォローがね、一個増えてたらね、誰フォローした？公式アカウントか。激安風俗店のナンバーワンしてそうな顔って言われるんですけど、悪口ですか？いや、これ悪口じゃないと思うんですけど、なんでしょうか。なんか、だから、ナンバーワン、その激安風俗店のナンバーワンしてそうな顔でしょ。なんか、優しそうなんじゃないかな。YouTuber になりたいですということで、YouTuber 大変だし、辛いですよ。やっぱりその、簡単そうに見えるものほど難しかったりしますからね。なんかたまにいませんか？なんかそのなんか友達同士のノリで始めましたみたいな、二人で始めましたみたいな、なんかその軽自動車とか乗ってね、なんかマックとかで食べながら、なんかそのね、なんかドライブトークとか言ってね、なんかもうマジで何もわかんない、そんな地元のトークとかされてね、誰が見るんだよみたいなね、なんかその登録者も37人で、でコメント欄とかもなんか3件ぐらいしかなくて、その3件もなんか友達かな、友達のコメントかな、なんかもう舐めてんすよね。だから舐めんじゃないか、本当にマジでダメじゃないよ。夜になると気分がブーンって沈むこと、メンタル猫バス。18歳、 ED、 バイアグラ、将来が楽しみです。人生積んだ人の Google 検索。人生に刺激が足りないですね。じゃあ、ダイナマイトくくりつけてフルマラソン出るのどうですか？誰も聞いてないし、需要もない自分の情報を語り始める女の対処法。これはきついですね。まあ、じゃあ一応ね、その女の人が喋り始めて、喋り終わったらこうしてください。3000円。受け取ってよ、3000円。あ、大丈夫？あ、今のセミナーかと思っちゃった。友達の化粧がデーモン閣下です。正直に変だよと伝えるべきでしょうか？そんなヤバい奴は、老人形にしましょうか？一人暮らし始めて男を連れ込みまくってること、いいですね。これだから人生は面白い。毎日寝てたい五輪中系女子。会社の上司にバカ、死ねなど毎日冒険吐かれて辛いです。中本さん助けてということで、なんかこの助けてって感じがワンピースのアーロンの時の名シーンに似てますね。会社の上司、やっぱ無理。道徳心を中1の頃に置いてきた。皆さん行きますよ。いつも行きますよ。せーの、僕は母体に置いてきた。チャンネル登録、高評価、コメント、よろしくお願いします。